本日の紫外線情報をお伝えいたします。連日スコ猛暑はまだまだ続く見通しで、肌の弱い方などはまだまだ警戒が必要となっております。8月15日の午後12時半くらいのこと、天気がいい、病気になりそうなほど眩しい日差しの中、することもないから君と食べていた。でもまあ夏は嫌いかな。猫を撫でながら君はふてぶかしくつぶやいた。君を引きずって泣き叫ぶ、血しぶきの色、君の香りと混ざり合っての世界へ歌う。嘘みたいな影のが嘘じゃないぞって笑ってる。夏の水色かき回すようなセミの音に全てくらんだ。花を記憶する後で見たほど優しくし、おろそで怒りに足りなくならず、心で見かつり去るタイマー、この城で見たいさ。目を覚ました、時計の針が鳴り響くベッドで、今は何時？8月14日の午前12時過ぎくらいを指す。やけにうるさいセミの声を覚えていた。でもさ少し不思議だな。同じ公園で昨日見た夢を思い出した。道に抜けた時、周りの人はみんな上を見上げ口を開けていた。落下してきた鉄柱が君を貫いて突き刺さる。寸作悲鳴と不倫の音が木々の隙間で空回り、わざとらしい影の方が夢じゃないぞって笑ってる。暗む視界に君の横顔笑ってるような気がした。飛び込んだ瞬間トラックにぶち当たる。血しぶきの色、君の瞳ときしむ体に反射して、僕は逃げな影の貴様見ろよって笑ったら、実によくある夏の日のこと、そんな何かがここで終わった。8月14日のベッドの上、少女はただバカだれだったよと一人猫を抱きかかえてた。皆さんこんにちは。8月14日冬のニュースをお伝えいたします。But it's okay, 'cause I'm gonna repair it. They say there are no retakes, but I just don't agree. No official is of my own making. Take it back to the start. I've had a change of heart. I know we can make it better than it ever was.
things to change. The path that I could choose is lose, and I must find a new one. Our fates are not yet written. I will take the warning, choose a way that's less destructive. Elf, yeah, I know it looked bad, but we've only seen one.